長、金子でございます。ということで今日はここからのスタート。まずチャンネル登録700万人ありがとうございます。よっしゃー、あと300万人でここにねダイヤモンドの盾が飾りますよ。というわけで700万人、7という数字、もう僕の大好きな数字です。ということで僕の好きなものを作って食べていきたいと思います。だいたいこのチャンネルは僕の好きなものを作って食べるチャンネルなんですけども、その中でも特に最近食べたかったもの、700万人突破するまで我慢しようって思ってたもの買いに行ってきます。あ、店に買いに行ったんだ。大きいのもらおうって。これでかいな。うわ、いいな、これほらほら、でかいの。ちょっとわたりももらうかな。これね、夏はお酢がうまいんですよ。こいつら冷たくないけど良さそうだな。お酢もらおう。あ、これもいいじゃん。これもいいもらおう。はい、というわけで、びっくりした。おい、母親が入ってきた。あ、せーの、味噌な、味噌置いといて、ありがとう。さあ、ちょっとハプニングがありましたけど、こちらです。じゃーん、伊勢海老です。やっと会えた。お母さんのとこで一番大きいやつ買ってきました。しかもなんとなく2匹買ってきました。1匹1万円、大きいよね。最高じゃないですか、この絵。この旅館とかのパンフレットにありそうなね。で、この伊勢海老と、あと渡りも買っちゃいました。渡りお酢ね。お酢を1匹買ったら、お母さんが爪がないやつわがままで言って、爪があるやつを2匹おまけでくれました。まあありがとう、本当に。ほんで、あとは車エビね。車エビよ。そして冷凍庫に入ってたこれ、ボタンエビ、これですね。で、これボタンエビっていう風に売られてるんですけど、これ実はね、富山エビってエビなんですよ。ボタンエビっていうのはまた別の種類でいるんですよね。そしてこれ、うわー、なんでこの子すごいんで、ここ行きます。で、これちょっと変わってますよね。鬼エビという名前のエビです。別名ゴジラエビと思いますね。このゴジラの尻尾みたいな頭の模様がありますんで、ゴジラエビっていうらしいですね。で、これ作りたい料理がエビしゃぶです。これがどうしても食べたかった。というわけで作っていきたいと思います。まずボタンエビは溶かす。で、鬼エビは剥く。で、車エビも剥く。で、渡りガニも剥く。伊勢エビはさばくっていう感じですね。そしたらまず元気がすごいので、一回氷締めしていきます。はい、そしたら水入れていきます。よし、これでちょっと締めていきます。そしたらこちら剥いていきましょうか。まず鬼エビからいきましょう。こいつね、めっちゃうまいんですよ。見かけによらずね。味的にはボタンエビのような、そんな味わいですね。僕もね、久しぶりに食べます、これ。あんまね、僕らの地域で売ってないんですよね。取れないんですよ、愛知県では。冷凍物はね、売ってるとこには売ってると思うんですけど、生は本当に見かけない。で、今日たまたま見かけたんでね、買ってきました。で、殻がめっちゃ硬い。硬いし、いて剥くのが割と大変ですね。はい、こんな感じ。もう剥いていくだけですね。もうエビしゃぶ界はもう剥くだけ。もう剥くところはね、まあそこそこにしときますね。はい、こういう風に剥きましたと。そしたらボタンエビ、富山エビですね。これも同じように剥いていきます。剥き剥き剥きと。よいしょ。コツはいっぺんに剥こうとしないこと。1回、2回ぐらい、3回ぐらいに分けて剥けばね、間違いないですね。で、車エビちゃん、この池の車エビはすごく剥きにくい。今日はこのまま剥いちゃいますけど、剥きにくい場合は本当に2秒ぐらいさっと湯通しして、氷でシャッと冷やして表面だけ赤くする。そうすると剥きやすくなります。身もレアで表面だけ軽く熱が入る状態ね。そうすると簡単に剥けます。まあでも、あ、今回はね、剥きやすいな。よいしょ。はいはい、剥きました。こんな感じでどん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 剥いていきたいと思います。あ、剥きながら質問コーナーでも撮るか。スカちゃんで上がると思いますので、ぜひそちらも見てくださいね。はい、ボタンと鬼エビと車が剥き終わりました。でまずは渡りからいきますか。渡りもしゃぶしゃぶにしたいんですよ。ちょっとレアな感じでいただきたい。うわー、でも重いな。いい渡りだ。ほら、うわー、ぎっちり身が詰まってる。味噌もいいね。ガニを外して、わー、ケジャン食いて、久しぶりに。ちょっとここ、ふきふきして、このエラの後ろに汚れたまりますんでね。で、洗っちゃうとこの味噌が流れちゃうんでね、ペーパーで拭いてあげるといいと思いますよ。ほら、こんだけ汚れますからね。ここって口にべちゃっとつく部分なんでね、ここはきれいに洗ってあげる。そしたら、まずは真っ二つ。そしたら、さらにここから半分にいきましょう。まだ筋肉が動いてますね。新鮮な証拠。はい、オッケー。渡りガニのしゃぶしゃぶって食べたことあったかな。
じゃあ伊勢海老は大きい方いきます。こっちはね妻と食べます。じゃあまずはここに V の字に入れると、くるりとして胴を取ります。こっち頭ですね。頭はもう後で味噌汁したいですね。でも飾りで今日は使いますけど、伊勢海老の醍醐味はこの身だけじゃなくて頭のお味噌汁、これは絶対やらないかんのっすよ。よし、そしたらこのヒレヒレですね、これ取っちゃった方がねさばきやすいですね。このヒレヒレは1個ずつパチンパチンと切っていきます。はい、こんな感じですね。そしたらここもハサミでいいんじゃないかな、下手に包丁より多分ハサミの方がやりやすいですよ。いつも僕包丁でやってましたけど、この関節を切っていかないとダメなんで、小さい伊勢海老だったら簡単なんですけど、ここまで大きいとね結構硬いんで、まあ、こうやってハサミでちょきちょき切ってあげて、でまず下から外して、よっ、あいた、よし、オッケー。でちょっと残ったとこはしっかり取って、でつまみ食い。うめえ。伊勢海老をやっぱりエビの王様です、あなたは。そしたらこの硬い殻の方も剥いでいきます。これねスプーンとか使ってこうやってほじくると綺麗に取れます。ティースプーンでこういう感じで剥がしていく。でここら辺まで来たらあとはもう引っ張っちゃう。よし、オッケー。ほらうまそう、まだ動いてます。なんか巨大な芋虫みたいですね、表現ちょっと悪いけど、まだプリプリ動いて。そしたらお野菜系ですね、今日はこれ使っていきます。これもスペシャルですよ。じゃーん、松茸。これ市場に売ってたんですよね。もう明らかになんか誘ってたんですよね、買ってくれよと。これがね、でも中国産でした。まだ国産ものはそんな出てないですね。もうあと20日ぐらいしたら出てくるんじゃないかな、いろんなとこから。でも中国産ってやっぱ香りが国産に比べて弱いですね。でも何に弱いかというと、この輸送するときに香りが抜けちゃうんですって。で中国だからもともと香りが弱いとかそういうわけじゃないらしいですよ。であと日本に入ってくるときにある程度なんか洗浄されるみたいな、そんなことも書かれてましたね。でも洗浄されてるにしちゃめっちゃ土ついてるのになとは思ったりするんですけど、なんか特殊な方法があるんですかね。これが1本3000円ぐらいでした。安いっすよね、意外とね。そしたらこの石突きを外します。ここもできるだけ薄くね。うわ、こんな松茸取りてえな。この前すごい立派、なんでこんな軸が太くなっちゃうんだろうか。そしたら水で軽くもう一瞬洗っていきます。土とかすげえついてるんですよね。よくペーパーで洗った方が香りが落ちないとか言われるんですけど、もう僕嫌なんですよ。ペーパーで洗ったぐらいじゃこんな土なんて取れないんで。もう頭の部分とかすごいんですよ、土。この段階でこんだけ濁ってますからね。これがペーパーで擦ったぐらいで取れるわけがないんですよ。結構このジャブジャブ洗いたいんですよね。なんならここで一回水変えたいです。香りも大事だけど土が入っとったら台無しなんでね。中国産の松茸はさっきも言ったように香りが少し飛んじゃってますんで、焼きとかよりなんかお吸い物とかこうやってしゃぶしゃぶとかすき焼きとかにした方がいいと思います。僕はそっちの方がね好き。国産のいいのが入ったらもうねもうさっと洗って香りを飛ばさず焼きでいきたいですけどね。でこの松茸って本当に焼きだけじゃないんですよ、本当にいろんな食べ方できますんでね。本当一番好きな食べ方はフライなんですよ。めちゃくちゃうまいですよ、松茸のフライとかね。あと松茸のペペロンチーノとかもやりたいな。いろんな料理に使えますんでね、秋の味覚楽しみですね。今からどんどん出てきますからね。そしたらじゃあとりあえずここで1個落とすか。虫も入ってなさそう、いいね。わ、ちょっと虫入りか、いやそんなことないか。手で裂いた方が美味しくなるらしいね。今日しゃぶしゃぶなんで出汁も吸い込みやすくなると思いますし、手で裂きます。よっ、うわうまそう。でもね香りありますよちゃんと、うん、すげえいい匂いする。で今日はお野菜は松茸だけ。そしたらこちらを盛り付けていく。はい、これで僕が今食べたい理想のしゃぶしゃぶセットの完成。はい、じゃあ完成、いただきます。よっしゃ、食べていこう。素敵な盛り合わせできました。まずはお出汁を作っていきましょうか。しゃぶしゃぶ用のお鍋にお水を600ぐらい入れます。
でそこにこちらが登場。だしはやっぱりだしの地図、これで決まっちゃうんですよね。これを火にかけて一つポーンと入れる。これで OK。 で沸騰したら火止めて5分ぐらい煮出せばもうだしが取れます。はい、でだしが取れました。あー、いい匂い。本当にこのだしパック香りがいいんですよね。ほんでいろんな魚介が入ってるんですよ。カツオ、カキ、サバ、アジ、イワシ、昆布、シイタケも入ってる。ちょっと贅沢したい日のお味噌汁とかにね、最高ですよ。さあ、ではいきますか。まずはポン酢、そして大根おろし、で、柚子から、これでいきましょう。じゃあ、まずはカニですよね。カニは長めに茹でたいので、先に入れときます。そしたら僕が食べたかったこの伊勢海老ちゃんいきますか。うわ、これはうまいぞ。じゃあしゃぶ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 と、ちょっとさっとね、花咲く感じ。このぐらいでポン酢にくぐらせて、こちらいただきます。うーん、うますぎる。伊勢海老はしゃぶしゃぶすると甘みが増す。めっちゃうまい。刺身のプリプリもうまいですけど、やっぱね、しゃぶしゃぶ好きですね。でこの松茸ね、松茸も入れて、ちなみにこれ、このスープ、これをベースに後でお味噌汁作りますから、もうめっちゃうまい味噌汁になると思う。ちょっと早めですけど、じゃん、銀色のやつ。よし、いつも記念動画には銀色のやつが隣にいるよね。はい、9対1ですね。いただきます。うめー、うわー、今日は特別だ。で次こちら、ワタリいきましょう。まあ、しゃぶしゃぶっていうよりかはちょっとゆでになっちゃいましたけどね。これもポン酢ちょっとつけていただきます。うわ、うまー、やばいんだけど。ちょっと半生だ、いいね。うん、激うま。ダメだよこんなんしてちゃう。でもう一回整備いきます。ちょっとやりたいことがある。しゃぶしゃぶして軽く火が入ったら吸湿してポン酢入れて、でこの松茸ね、で松茸と一緒にいただきます。うわ、アホみたいな飯じゃんこんな。どういうの、いいね、松茸しゃぶしゃぶ、うまいわ。松茸単品で、うん、このエビのプリッとした感じに松茸のシャキシャキが加わってうまいんだ。じゃあ次、ボタンと鬼と車全部一緒にいきます。しゃぶしゃぶとして、もうこんなもんで、ボタン、鬼、車、さあどれが一番おいしいかな。じゃあまずは鬼エビからいきます。うん、うわ、うまいな。甘みがあってつるっとしとってうまい。次、ボタンエビ、まあ、富山エビですね正確には。うん、食べ応えがある。でも鬼エビの方が僕好きかもな。味は似てるんですけど鬼の方が癖がない。次、車、車、うめえ。ここ別ですよね、鬼エビと富山エビ、ここ一緒のジャンルですね。この車エビはまた別。一番美味しいのはやっぱ鬼エビかな。鬼エビ、ボタンエビと車エビが同列かな。鬼エビが今日美味しいですね。で海鮮しゃぶしゃぶはこのわかめは絶対入れた方がいいっす。わかめをしゃぶしゃぶしてちょっと温めて、もうこれだけでうまいです。これとポン酢だけで、いただきます。うん、うまいわ。ちょっと味噌汁の用意しますか。よし、じゃあさばいていきますよ。でまず頭はこれ味噌が入ってるんですよ。味噌は取りたいんです。なんで一回ここ真ん中、ここは柔らかいんですよ。ここに1本入れます。まあ出歯がいいですね。そしたら足を持ってガラッと、こういう感じ。はい、取れました。そしたらこのエラですね、このエラ、ワタリガニにもありましたよね。このエラの付け根からこう包丁入れてこうエラ取っちゃう。これも味噌汁に入っちゃうと雑味が出ちゃいますんで、これエラが取っちゃいましょう。この一手間めっちゃ大事だと思うんですよね。これ頭にもう一杯まで、これ身です。これ全部身なんでね、これはねぜひとも食べたいところですよね。そしたらこれを真っ二つ。そしたらここに味噌がありますんで、味噌は取り出す。味噌は後入れでいきます。美味しそうですね。ちょっとお酒入れておきます。臭み抜き。そしたら頭割っていきます。ヒゲも長い場合は切っちゃう。でこの長い足ですね、長い足も切った方が出汁がより出ますんでね。こんな感じで
よし、こんな感じ。そしたらお鍋変えます。よし、で火にかけて、でここで一回味見します。うん、ここでちょっと薄いなーっていうぐらいでいいと思います。ここに伊勢海老の出汁とか、あと味噌も入りますんで、この状態で飲んでうまいって思うようだったら少し水入れてください。少し水入れます。水入れて、うん、うまいけど少し薄いなっていうぐらい、これで OK。 そしたらここに伊勢海老を入れていきます。特にこの胴体のところね、ここめちゃくちゃ出汁が出ます。これは絶対入れたい。入るようだったら頭も入れていくと。この頭のところの身ね、これもうまい。で足もぜひとも入れたい。全部入れちゃいます。で一度これでグラグラさせます。はい、で火が入りました。でこの状態で冷まして少し置いとくと、もっと伊勢海老の出汁が出ます。出すぎちゃうぐらい出ます。エビが濃いのが好きな方はね、そうやって食べるのもいいんですけど、もう十分すごい出汁が出てますんで、これをザルで一回落とします。でお鍋に戻すと。でかっこいいとこだけ戻して、これ全部入ってると味噌溶きにくいんでね。でここに味噌、今日は赤味噌いきます。あんま溶かしすぎてもしょっぱくなっちゃうんで、小さじ1弱ぐらい、このぐらいでいいと思います。僕結構濃いめが好きなんで、もう少しいつも味噌入れるんですけど、愛知県民だからなんですよね。僕が作る味噌汁って意外としょっぱいんで、ちょっと最近はね、ちゃんと動画用に味噌は控えめにしてます。さあちょっと味見してみます。うまいな。僕はもうちょっと味噌入れた方が好きですけどね。今日はちょっと入れますね、すいません。僕はもうあとこのぐらい入っとった方が。よし、で味噌を溶いたらもう火はかけない。お味噌の風味が飛んじゃいますんでね。はい、これで伊勢海老の味噌汁の完成。でお皿に移して、はい、うまそう。あ、いかん、味噌入れるの忘れた。しくった。これ本当は味噌入れなかんかったっすね。味噌入れて少し火入れたい。うわ、ミスったな。本当は味噌入れる前の段階で伊勢海老の味噌入れなきゃダメだった。はい、味噌が入りましたらこれを注いでいくと。そうそうそう、このふわふわっとした味噌が浮いてくるのが伊勢海老の味噌汁ですよ。うわー、うめー、一気にコクが出た。完成ですね。じゃあいただきます。うわ、たまらねえな。もうね、ため息が出る美味しさですね。本当に美味しい。こうやって殻にくっついてる身もほじりながら、うわ、これはすごいわ。これと炊きたての白米があれば何よりのごちそうだと思う。僕、得意料理を出してくれって言われたら、この伊勢海老のお味噌汁と炊きたてのご飯、そして漬物を3切れ、それを出します。そのぐらいうまい。僕、伊勢海老の動画でいつも言ってるんですけど、この伊勢海老っていうのはこの身の価値と同じぐらい、この頭も価値があるんですよ。もう5対5だと思ってます。そのぐらい伊勢海老の頭ってめちゃくちゃ出汁が出るんですよ。この伊勢海老の出汁って伊勢海老にしかないんですよね。このそんなにエビエビしすぎてない甘くて上品な香りと旨味、伊勢海老風味の食品とかもいろいろ出てるんですけど、やっぱりこの生の伊勢海老は別格ですよ。ちょっとわかめも入れちゃったりしてね、わかめ入れて、マジで神がかってる。それじっくり食べていくよ。ごちそうさまでした。ということで、今日は700万人記念ということで、僕の今一番食べたかった料理、伊勢海老しゃぶしゃぶを作って食べてみましたけども、もう最高にうまかったですね。伊勢海老は高いですけど、やっぱうまいっすね。ほんぜひ伊勢海老は本当、あの身もうまいけど、頭で味噌汁やってください。もう本当に美味しい。でも作り方1個間違えると、せっかくの伊勢海老の頭も生臭くなっちゃったりするんで、今日やった作り方、あれしてもらったらもう間違いないです。僕が作りましたこちらの出汁の地図、添加物一切入ってない出汁パックです。必ず伊勢海老の味噌も入れてくださいね。であんまり火通しすぎると伊勢海老の味噌の風味飛んじゃいますんで、伊勢海老の味噌は後入れで、引き続き動画投稿頑張っていきますので、皆さん応援よろしくお願いします。いつも本当にありがとうございます。というわけで今日ご視聴ありがとうございました。バイバイ。